はい、こんにちは、ジャックです。アメリカに輸入した軽バンをレストアしておりますが、フルレストアと改造の計画です。毎週動画を上げてますので、ぜひ以前の動画もチェックしてください。仕上がる軽バンが見たかったら、チャンネル登録もよろしくお願いします。今週は、去年録画した作業の引き続きなんだけれど、エンジンのオイルパン。この車のエンジンのオイルパンはね、2つがあるんですよ。2分に分けてあって、その2つの部品を去年きれいにしまして、本日はヤスリをかけて塗装をかけるつもりです。また地味な作業なんだけれど、エンジンオーバーホールするまでしないといけない準備がたくさんありますので、もしよかったら動画の最後まで見ていただければ幸いです。とりあえず早速作業に入りましょう。
はい、お疲れ様です。本日の作業が終了です。去年から始まったんだけど、バルブカバー、ヘッドカバーね。そしてエンジンのオイルパン。で、この車のオイルパンが2つがあって、去年その3点きれいにしましたから、それで本日ワイヤーホイールをかけて、ヤスリペーパーもかけて、プライマーと塗装をかけました。今まで下回りの塗装と同じなんで、エンジンが車に戻ったらかっこよく見えると思います。ということですので、今までご視聴していただきましてありがとうございます。この適当おっさんのレストレーションで仕上がる軽バンが見たかったら、ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。では、今週のプログレスをご覧ください。その前に、整備士の薬。乾杯。うまい。